にちは、こんばんは、たけちゃんです。今日も動画をご覧くださいまして、どうもありがとうございます。はい、今日ですね、何話そうかななんて思ったんですが、こんな仕事をすると運が良くなるっていうようなね、そんなね、話をしようかななんて思います。まあ、どんな仕事をすればね、運が良くなるのかっていうことはね、最後までね、見ていただければわかると思いますので、ぜひ最後までお聞きください。はい、それでね、皆さんね、こんな仕事ってね、言うとね、まあ、職種のことをね、思うと思うんですけど、まあ、例えばね、こういった業種とかね、そういったものをね、思うと思うんですけど、まあ、そのね、業種をね、別に指しているわけではなくて、どんな仕事でもいいので、まあ、そのね、仕事のね、捉え方というかね、まあ、こう、働き方とかね、そんなことをね、ちょっとね、意識してもらいたいんですが、まあ、サラリーマンのね、方がね、多いと思うんですけど、みんなね、どんな気分でね、まあ、仕事してるでしょうか。なんかね、こう、生活のためとかね、なんかね、お金のためとかね、なんかね、いやいや、まあ、仕事している人っていうのはね、すごく多いと思います。そんなね、気持ちでね、やっぱり仕事をしていると、やっぱりね、運っていうのはね、どんどん悪くなっていってしまいます。まあ、これね、仕事、自分がね、やりたかった仕事っていうものがね、すごくね、今できているっていうね、そういう方っていうのは多分ね、情熱を持ってね、まあ、この仕事にね、頑張るんだ、みたいなね、すごくね、まあ、情熱を持ってね、情熱を高くね、持ってやってる人っていうのはね、どんどん運もね、良くなっていくんですが、まあ、情熱がないね、こう、ことにね、取り組むっていうのは、やっぱりね、運っていうのはね、悪くなっていく。でもね、まあ、嫌な仕事っていうのをね、いやいややるのはね、しょうがないや、みたいな、そんな風にね、なかなかね、ポジティブにね、捉えられないって人もいると思います。まあ、でもね、結構仕事をやってると、いろんなね、仕事を任されたりね、まあ、頼まれたりしますよね。まあ、頼まれ事っていうのはね、試され事っていうことで、まあ、そのね、頼まれた時こそ、まあ、どういうふうにね、対応するのかっていう、なんかね、頼まれてね、いや、めんどくさいな、嫌だな、なんてね、そんな気持ちでね、やってると、やっぱりね、頼まれたことがね、最高のパフォーマンス発揮できずに、うまくいかなかったりね、まあ、そのね、頼まれた期間内にね、できなかったりすると、やっぱり信頼っていうのもね、すごく落とすと思います。そこをね、まあ、そのね、仕事、頼まれた以上、自分がやってやろう、みたいなね、そんな感じで、やって、そうするとね、やっぱり情熱みたいな、そんなのもね、生まれてきて、それで、まあ、ね、まあ、頼まれたこと以上のね、仕事がね、できて、そうするとね、頼った人もね、すごくね、喜んでくれると思います。そうすると、喜んでくれると、またね、じゃあ次を任せようみたいな、そんな感じになって、どんどんね、自分のね、レベルっていうか、そんなものが上がっていって、それがね、そのレベルが上がっていくことが、まあ、運がね、良くなっていくっていうこととね、まあ、イコールじゃないかな、なんて、そんな風にね、自分はね、思ったり、ちょっとね、この話をしているんですけど、やっぱりね、まあ、頼まれごと、まあ、自分もね、ちょっとね、仕事がね、変わって、それでね、最初はね、まあ、誰にも会わないような、そんなね、ところで作業をね、していた時がありまして、その時ね、なんかね、誰にも会わないからっていうことで、一日中黙ってね、仕事をしてたっていう時がありました。だけどね、まあ、人前に出る時、まあ、笑顔を意識していたら、仕事がね、徐々にね、頼まれるようになってきた。それでね、その頼まれたことに対してね、じゃあ、まあ、本当にね、人に、ね、合わない、こう、黙々とやる仕事だったんで、そうやって頼まれるとすごい嬉しくて、まあ、それをね、一生懸命やっていた、そうするとまた頼まれるっていうことがね、繰り返して、それでね、そういった誰ともね、合わないような仕事から、まあ、今のね、仕事、まあ、人前に出るようなね、そんな仕事、まあ、自分ってね、本当にね、コミュ障でね、なかなか人とうまく喋れないけど、人前にね、出て、こう、まあ、話すっていうね、接客ですよね。そういったこともある、そんなね、仕事もね、任されられるようにね、なったっていうことはね、やっぱりね、自分、どんどんね、頼まれ事をね、まあ、そつなくではないですけど、まあ、自分なりにね、まあ、一生懸命やってこなしてきたからこそ、まあ、今のね、仕事、地位っていうか、まあ、そんなに大して地位じゃないですけど、今のね、まあ、職場にね、異動になったんじゃないかな、なんて思います。まあ、そのままね、黙々とやるようなね、仕事をやってたらね、本当にね、ずっとね、なんか、こう、コミュ障のまんまだったのかな、なんて、こんなね、動画もね、ずっと続かなかったんじゃないかな、なんて、YouTube もね、続かなかったんじゃないかな、なんて、そんなこともね、すごく感じて、
感じていて、それでどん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 ね、運もね、良くなっているっていう、そんなね、感じもね、すごくしております。なのでね、なんかね、頼まれた時はね、まあ、それをね、まあ、頼まれて、自分が引き受けた以上は、最高のね、パフォーマンスでね、やるっていうことは、やっぱりね、ワクワクしながら、楽しみながらね、やるっていうのがね、一番、まあ、良くて、それでね、それが、また次につながって、どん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 運がね、良くなっていくっていうような、そんなことなので、まあ、例えばですけど、まあね、専門的な仕事をやりたい、まあこれをね、やりたいんだっていうことでね、一生懸命勉強して、まあそのね、そういう関連の会社に入ったとしてもね、なんかね、まあずっとね、まあそういったね、自分が直接かかる、まあ例えばデザインの仕事とかだったら、もうデザインの勉強ずっとしてきたのになんかね、入ったらデザインはね、全然できなくて、まあ営業だったり、なんかいろんなね、まあ自分とね、がね、目指してた仕事と全く違う仕事だったとしても、でもね、そこでまあふてくされて、いやこんな自分がね目指してたこんな仕事じゃ嫌だよみたいな、そんなね感じでなんかいやいやいやね、やっていたら、まあそのね、次のね、そういうデザインにね、の仕事に携われる、そんな仕事のね、チャンス巡ってもね、来なくなってしまう。それこそね、運がね、悪い。だからこそ、まあ、その任された仕事、全くデザインとはね、関係ない、そんなね、違う仕事で対しても、一生懸命やることによって、そのね、いつかね、デザインの仕事に抜擢されるっていうようなね、そんなことにね、まあ、なると思いますので、まあ、絶対とは言い切れないんですけど、でもね、まあ、そのね、姿勢っていうものをね、周りはね、見ていて、それで、まあ、じゃあこの人にね、デザインの仕事を任せようとか、そんな風にね、なっていくと思いますので、まあ、それがね、本当に運がね、良くなったっていうようなね、そんな感じですので、ぜひね、なんか任された仕事を、まあ、自分がやっている今ね、本当に現状やっている仕事もね、もっとね、こう、楽しみながら、まあ、楽しくなくてもね、まあ、何かそこの中から楽しさをね、見つけて、まあ、取り組むっていうことがね、運をね、どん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 良くしていく、そんな秘訣ではないかなと思います。自分もね、今の仕事本当にね、楽しみながらできているからこそ、自分もね、どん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 今ね、運がね、どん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 、まあ、ちょっとずつけど、良くなってるっていうのはね、ふすふとね、感じていますので、ぜひ皆さんもね、仕事を頼まれたこと、そんなことはね、まあ、楽しみながら一生懸命ね、まあ、やるっていうことがね、すごく大事だと思います。はい。ではね、今日の話が良かったなって方はグッドボタン、またはチャンネル登録、またの方はぜひチャンネル登録お願いします。はい。では、今日も最後まで動画をご覧くださいまして、どうもありがとうございます。たけちゃんでした。ついてる、ついてる、ついてる。ありがとうございます。